ホワイトデーになってる。メルフェンだね、ホワイトデーは。花でも ヤッホー。三つ編みにでもしようかしら。ショールームするかなって思ってた？バレてる。あ、特典映像見てる？楽しかったよ、広島。洗濯物たたむエラ。ヤッホー。ご機嫌いかが？ご機嫌いかが？病院終わったところ？やったー。さっぱりしたのね。ご飯食べてよ。肉食べた。こういうお弁当にステーキ入ってるの珍しい。がっつりステーキだった。ザミとか上手にできないな。頑張る。右はね、上手にできる。多分。今日はお話し会、オンラインのね、お話し会してるんだけど、今日ちょっとね、久しぶりお話し会。明日はユニバでライブがありまーす。お話し会ありがとうって。ありがとね。あ、対面ぶりなんだ。対面ぶりだって今日。びっくり。なんと。そうなんだ。対面ぶりお話し会。ちょっと久しぶりな感じする。明日いいわ。会える？やったー。もう大阪出た。もう大阪に来た。大阪に行く。早いね。久しぶりであわあわしちゃった？私も久しぶりであわあわしちゃった。 お話し会うれしかった。私もはなちゃんだ。はなちゃんだよ。はなはな、やっほー、こんにちは。全然話せなかった。緊張するよね、わかる。 静岡にいるの。こんにちは。武蔵野楽しかった。ありがとう。武蔵野、私もめっちゃ楽しかったわよ、武蔵野。 あ、どう？こっちはね、上手。こっち左ね、なんか上手にできないんだよね。りさちゃん見た後にはなちゃん見たら音び大きい？ほんと？ 私今日お話し会さ、みんなの声が結構小さくて、めっちゃこう画面に近づいちゃう。なぜだろう？みんなの声が小さい。でも音量マックスなわけさ。なぜなの？武蔵野最高？武蔵野最高。確かにスピーカー接続するしかないね。よいしょ。おっきな声で話さなきゃじゃんね。おっきな声で話してくれたら助かる。大花だよ。ユニハルなんだよね。さっきからユニバル、ユニバル言っちゃってた。ユニハル楽しみ。ユニハル楽しみ、私も。この間、高校の卒業式でした。え、おめでとう。もう卒業式なんだね。めでたいね。そっか、3月上旬に卒業するのかな。 ユニバルのがしっくりくる。ユニハル、ユニ、え、わかんない。どっちがせい、あ、ユニバルなの？あ、ユニバルで合ってる。なんだ。ユニバルだって。ユニバルで合ってたじゃん。上手なんじゃない？今日は前髪を固めてないので、重ため前髪。三つ編み、上手にできた。やったー、上手にできたよ。嬉しい。少女感ある、確かに。少女になるわ、四つ編みをすると。そう、第3ボタン、君の第3ボタン。カップリング見ましたか、皆さん。髪型をそれにする？私、明日の髪型何にしようか、めっちゃ迷ってる。こんにちは。もちろん見た？見た？
ありがとう、見てくれて見ました、見たよ見た学ラン買いました。あ、すごい、明日来ます。いいね、制服 USJ、 何、制服ユニバ制服ユニバだ。第3ボタン好みの曲で嬉しいって、あやったー。誰バレ、誰バレも良かった、誰バレ誰にもバレずに、誰バレ、君ボタンおもろい略し方してるみんな、まだ略して呼んだことないよ、どっちも。誰バレ、誰にもバレずに、わかんない、棚ボタンボタン、第3ボタンって言っちゃう、普通に第3ボタン、君の第3ボタン、第3ボタン三つ編みにした。そう、今回からさ、そう、曲がね3曲になったので、そうなんです、3曲になったからノロノロかっこいいので、ポニーテ、ハイポニーテ、ハニーハイポニーテして、でそのカップリング2個目が結構暗めの曲だったので、誰にもバレずにが、どうしよっかな髪型って思って、に衣装が2つあったので、白い衣装はストレートかなと思ってストレートにして、黒い方あんま映ってないんだけど、黒い方ハーフアップのあのカチモリヘアみたいなのにしてみた、して君の第三ボタンは三つ編み、あ、踊ってる方、水色の踊ってる方は三つ編みの編み込みにして、制服はストレートの、ストレートの二つ結びにしたよ。髪型は花ちゃんが決めてるの？そうだね、そうです今回は私が決めましたこんにちは。そう、第3ボタンがね、可愛い曲だったので、可愛い曲だからやっぱね、可愛い髪型にしよっかなって思って可愛いのにしました。明るい茶髪だからさ、制服に何がいいかなって思って、やっぱ制服はストレート系かな、ポニーテかツインで迷って二つ結び迷って、そう、私が高校生の時に二つ結びめっちゃしてたので二つ結びかなって、あとリップシーンも制服でリップシーン撮るってことなので、前から見えてた方が可愛いかなって思って二つ結びにしたよ。こんにちは。音楽番組楽しみにしてる。あさってカウントダウン TV なので頑張ります。第3ボタンの MV で大リリー踊ってて湧いた。そうなの、踊ってます。卒業式ウェーブ巻きに可愛いピンと見た、あら可愛い可愛い、可愛いすぎ、忘れてた、見てね、バズリズム、そう、バズリズムは来週です、ぜひ見てね、よろしくお願いします。あ、たらタワレコ裏マテン行ってきた、ありがとう言ってくれてみんなも CD ショップ巡りなどなどしてくださった皆さん、ありがとうございます。推しメンの生写真は出てきましたか三つ編みしてる？三つ編み
にちは。出てきた？ポストカードゲットした。お、ありがとう。まだ死んでた。来週行きたい。ルルーン、出なかった。あ、今日行く？なん、出てこない？あれ、あらら、出た？出ますよね。こんにちは。あ、ロロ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 、そうなんです。ロロロにロロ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 に出ます。中京テレビさんの方で、そう、この春もうすぐ始まる新番組のパイロット版で、まずは中京テレビからということで、第1回と第2回の放送にゲストで呼んでいただきました。 TVer でも見れるよ。あ、最初口かと思った。私も口口口かと思った、最初。だからロロロロだった。ぜひぜひ見てください。めっちゃ緊張しましたよ、本当に。めっちゃバラエティーでした。めっちゃバラエティー、一人でめっちゃバラエティーに挑戦したのが初めてだったもんで、今までバラエティーといっても感想を言うとか、何かを見て感想を言うとかが多かったので、今回は本当に本物のバラエティー、何バラエティーでした。本物バラエティーで、もうこんなのは初めてでめっちゃ緊張しました。温かい目で見てください。お願いします。本物バラエティーです。こんにちは。ぜひ見てね、見てね。あ、そう、オレンジの席、そうなの。あれ、そう、後ろのカラー、メンバーカラーにしてくれたそうです。そうなんです、オレンジ、オレンジでした。めっちゃセット可愛かったです。メンバーカラーだって湧いてた。そう、ナポレオン衣装、ツアーの今回のオープニングの衣装、この間の武蔵野でカメ子さんタイムがあって、そこでね、みんなも、お、新衣装だ。皆さんにお届けできた衣装でございます。ロロロロ、ドゥルーン、ナポレオンめっちゃ可愛い。紫でイコラブっぽさありますよね、ナポレオン衣装。ネイル可愛い、変えた。武蔵野の前にシンプルなんだけど、マグネット、マグネットが好き。ナポレオン衣装大好きだから嬉しい、似合ってる。武蔵野が初だったの？違うよ。カメ子さんタイムが初だった、その衣装で。っていう話。ナポレオンっていうんだ、軍服みたいなね。ニコラブ愛で寿司没収されてたね。この間のイコラブ愛、お寿司、お寿司大喜利、いや、イコラブ愛で大喜利しててよかったって思った。イコラブ愛でいろんなことね、いろんなバラエティやらせていただいてて、でそっからさ、初めて一人で
やって呼んでいただいて大喜利にチャレンジして、いや大喜利コラボでやっといてよかったって思いましたね。お寿司がさかかってるってなったらみんなのさ目が本気でしたね。ガチモードだったで、ね、あそこのお寿司屋さんめっちゃ美味しかったです。めっちゃ美味しくてみんなも行った方がいいですよネギマグロ、ネギマグロが好きなの？美味しかったな、美味しかった、おすすめ。ちょっとお高めの回転寿司なのかな。普段過ごしてたら大喜利やる機会そんなにない。そうだね、じゃあ大喜利、日常大喜利だと思って過ごしましょうね卵が好き、かわいい。有明の日、あ、近い？お台場、有明、そうだね、そっちの方だもんね。近いのか、おすすめですよ。美味しかった。お寿司食べると本当に幸せな気分になりますよね。せやな。せやな。せやな。お寿司好きな？お寿司のネタ、中トロ、中トロが好きだよ。ショールームで大喜利鍛えられてる。確かにみんなもコメントセンスとかでね鍛えられてるんじゃない、知らんけど大トロから、あ、大トロから行った。あ、誰か覗いてる、瞳かな、瞳が覗いてた多分。キアランとこ覗いてる、みんな配信してるみんな配信してる、配信してる、何さよならさよならじゃない、さよならじゃない、じゃみんな配信して、あ、配信してるか寝てるかありがとう、マジでありがとう、ごめんね、いや感謝、よかった、ありがとう、うまい、うまったねよいしょよいしょ、こんにちはこんにちは、配信してるか寝てるか、みんな配信してる、イエイ、こんにちは、こんにちは、うんうん、何、おかえり、ただいま、何何とか言って、あ、みんな配信、行かないジョイ、みんな配信してんの、すごい、お祭りやん、お祭りやん、USJ でおすすめのアトラクションなんですか、 USJ 詳しい人、私は2回ぐらい行ったことある、2回だけ行った、マリオのブース行きたいな、ダイナソー、ハリウッドドリームみたいなのだ、スパイダーマン、ダイナソー、ハリーポッター、ドロップ、ハリウッドドドドドドリップかな、ダイナソー、ハリーポッター、あ、スパイダーマンなくなっちゃったの、ハリドリ、ハリポタエリア、マリオ、マリオのコーナー行きたいな、ラカだよ、ラカ
ラカのジョイフル。スパイダーマンないって。ハリポタがいい。スパって略すんだ。コナンのは始まってるのかな。どうなのかな。どうなのかな。ハリポタのあの格好したんよね。ターミネーター 2 3D がなくなって僕は涙目。あ、しょんぼり。お話し会参加するよ。待ってるね。ドリーム。セラメンの時期に行きたかったけどもうないのかな。情け。ハリウッドドリームザライドだって。正式名称。ほえー、ハリウッドドリームザライド。ハッフルパフのローブ絶対似合う。マント絶対似合う。そう、私はハッフルパフ。私はハッフルパフ。ハリドリの後ろ向きの後ろ向き乗ったことあるような気がする。やっぱコースターだね。コースターが人気。マリオの話一個も出てきてない。マリオのコーナー行ったことはないのかな。マリオのコーナー、怖いもの見たさで乗っちゃうけどいつもビビってる。フライングダイナソーは人生で初めて乗った激コアコースターですよ。マリオ行ったことある。アイテムボックスをしたりあるよ。今行きたかった。マリオ行きたい。初めて。楽しみ。時計みたいなの買わないとできない。マリオの押すのかな。ヘルメットがめっちゃ思い出。マリカめっちゃなんとかでなんとか。めっちゃ面白く。ジェットコースター乗れるの。乗れるよ。ニーバ行ったことない。行ってみたい。キノピオのカフェがめっちゃ良いよ。いいね。絶対可愛いね。行ったことない。行ったことないから花ちゃんにプレゼンしてもらいたい。私はね、高校の時の修学旅行で初めて行った USJ 多分。初めて行って、でその時に一番最初にフライングダイナソーを並びに行って、朝からフライングダイナソー乗って、とんでもない怖いコースター乗って、びっくりして、びっくりした。びっくりしちゃったよ。ヨッシーのもめっちゃ平和で楽しい。ヒロアカのグッズ描いた。今コラボしてるのがヒロアカっていうのを見た。雰囲気だけで最高。わあ。US、あ、飛んでっちゃった。コメントがマリカー必死になりすぎてほぼ記憶ない。え、なに、どういうことやるんだろう。どんなアトラクションなの。お話し会楽しかった。ありがとう。明日ニンパ行くよ。ニンパ行きたい。ニンパ行きたいよね。みんな遊ぶの。遊ぶのかな。どうなの。自分がマリカーの世界に入ってる感じ。楽しそう。楽しそう。何のカチューシャするんですか。みんな何のカチューシャするの。でもライブ中はね、カチューシャあんま良くないよっていうのですね。終わってからね、してね。AR メガネみたいなヘルメットつけて現実世界にマリカのコースが現れる。へー、楽しそう。楽しそう。ニーバごっこしてる。スヌーピー似合う。スヌーピーかわいいよね。明日卒業式だって。おめでとう卒業式。こんにちは。明日はさ、めっちゃ朝早いライブだから、そうペンライトが
いつも暗いところでさコンサートやってるから、ライブねやってるからペンライト光るけど、昼間だからペンライトがあんまり光んないかもねみたいな。でもいつもさペンライトでさ自分のファンの方さこうやってはっ！って見つけてるからさ、なんか応援グッズなんか持ってきてくれたら嬉しいな。髪色めっちゃ綺麗。こないそのロロロロのロロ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 の前の日にピンクシャンプーして、ロロロロの収録の日すんごい髪がピンクなんですよ。前髪がすんごいピンクになっちゃってね、ピンクに染まってしまって、後ろが茶色で前がピンクみたいな奇妙な髪色になってしまって、でまずいって思って染め直しました。染め直しに行きました。染め直しに行ったよ髪の毛。ピンクシャンプーそうだいぶ抜けてきてたから茶色に、ピンクシャンプーでもしようかなと思ってしたら、まあ、ちょっとねちょっと色が落ち着いてくれたらいいなみたいなテンションで染めたら、すごい染まっちゃった。すごい染まっちゃって大ショックで、武蔵野でストレートにしようと思ってたから、昼公演をストレートにしようと思ってたのに、このピンクと茶色の奇妙な奇妙な髪色じゃちょっとストレートにはできないぞって思って染めましたね。よいしょ。ドゥルルン。ストレート新鮮で可愛かった。ストレートあんまりライブじゃやらない。髪長くなってから初めてライブでストレートした。それこそ MV とかはねあったけど、ストレートも良いよねって。横毛多めにした。ウルフレイヤーレイヤーを引っ張り出してきた。うん。あ、確かありがとう。ありがとう。重いよ、届きありがとう。2時半からね、始まるの。そう。今ツアーはね、今ツアー今年のツアーはね、いろいろねいろいろやってますよ。いろいろやってますのでね、今後のツアーも何をやるのかなと。夜はね、クマツイン、私しか呼んでない、私しか呼んでないクマツイン、クラゲちゃんです。よいしょ。ちょっとろじょん。クマツイン写真で見たけど可愛すぎて飛んだ。クマです。クマツイン何の髪型、だいたいユニットに合わせて髪の毛決めてるから、次は何がいいかなって悩んでおります。スイーテスト
ヒアラのねところ、ヒアラのパートでした。そう、 BPM の衣装もキアラが私のね衣装を着てたので交換でした。交換してたよ。スイーテスト振り覚えてた？うん、全然覚えてなかった。しかも パートが変わったから、前やった時とパートが違かったから、結構だいぶなんか全然違う感じだった。ほんと直前に覚えたから必死ほんとに間違えないっていう気持ちで必死ですよ。うん、また写真も載せるね。神戸の時のユニットとかもまだ載せてないから載せます、そのうち。さこんにちは、こんにちは。そろそろ終わりにしようかな、あと20分ぐらいで始まる。じゃんじゃじゃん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 。ちょっと可愛い感じで歌いました、スイーテスト。スイーテスカー、スイーテスカー毎日。ドゥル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 それではまたね、バイバーイ。よ。またねー。バイバーイ。